の片思い届きそうで届かなくて、こんなに近くにいれるのにつかめなくて。はい、あ、OK です。ももちゃんが何の漢字を書くのかちょっと怖い。普通。怖い。南。撮影中に部屋が空いてて、南がくしゃみしたんですよ。そしたらももちゃんが隣で「あ、南だ」そんな塩で言ってくれて一瞬でわかるよっていうね。先輩とかがやってるのを見ててさ、そうですね、すごくいいなと思って。何やってるの？24。確かに。はいはい。ね、どう？何やってほしい？なんかさ、それ何やってほしいとかあります？私的にはさ、移動車の中のこうトークとかめっちゃ NV の裏話をどうぞ。裏話。確かにそういうの言ってく？確かに。でも本当撮影やっぱ CG なので全部後ろがこう練習だったじゃないですか。練習 Thank you 東京公演来るよ、だって。ありがとうございます。ありがとうございます。今拍手って出なかった。いやあ、くしゃみ。そう、結構頂点までできたのに。声だめだいぶそれは先駆けて